野生化した猫は動物として優れていて美しい一方で、野鳥にとってかなり危険なハンターですね。目つき鋭い、野生味あふれるの猫です。何か鳥のようなものをくわえていました。
親が警戒して餌を十分運べずにヒナが死んだと思われるケースが出ています。